よし。本日は職人が見積もり、一般のお客さんへの見積もりの方法か、絶対成功できるなんか方法みたいな、ちょっとごめん、適当に書いちゃった。まず、職人さんがこれから要は独立しようと思うと、これちょっと音拾ってるから、ね、風が強いからね、ごめんね、風が強いからちょっと音声がね、ごめんね、無編集でやってるからちょっと申し訳ないんですけど、職人さんが見積もり、これから独立しようと思うと営業行かなきゃいけないじゃん、見積もりにね、自分で一般のお客さんと喋らなかんでしょ。それって俺ずっと職人やってたからすっげえハードル高いと思うんですよね。で、僕は何したかって、僕って言ったらかっこ悪いけど、自分は何したかっていうと、最初にやっぱり喋れなかったから、喋れなかったと思ってたから、自分が喋れないと思った。お客さんのとこ行って営業マンみたいに喋れないって、でじゃあどうしようと思って作ったのがガイドブックなんですよ。でガイドブックに自分で全部書いて、本結構何ページも書いてるから、結構自分の言葉で書いたから誤字脱字が多い社長とか言ってお客様によう最初の頃言われたんですけど、で何回かね、ジムの子とかが回収版出してくれて、誤字脱字とかね、この文ちょっと変ですよとか、なんか言い回しが日本語が間違ってるとか言われたんで、直してもらったんですけど、すっげえハードルでかいと思うんですよ。一般の人のとこ見積もって何喋ったらいいのってすっげえ悩んでると思うんですけど、まずね、一つは、先に言っちゃおうかな。まず、1、キャラを作る。で、2、難しいことはもう言わない。3、相手の話を聞く。で、キャラを作るっていうのは、なんちゅうかな、作って嘘つくわけじゃないですけど、なんかさ、頭いい人ってさ、これ頭いい人が聞いてるとさ、なんか大学出たとかそういう人が聞いてるとこいつアホだなと思うかもしれんけど、頭いい人ってさ、バカみたいに喋るじゃん。なんかわかる？なんかこいつなんかさ、俺さ、銀行とかそうやって言うと分かっちゃうけど、会社いろんな人と取引するからさ、税理士とかね、いろんな人と取引する中でいつも思うのが、なんかバカみたいに喋るのかなって思うんですよ。じゃあ何言ってるか分かんない、難しすぎて話が。で正直最初経営者やって、俺中卒だからね、なんかそういうの恥ずかしいから分かったふりしてたの最初、はいみたいな。だけどなんかこうやって経営者もう13年14年ってやってるって、なんか分かったのは、すっげえね、大学とか出てる人でも何でもそうだけど、別に中卒でも頭のいい人っていうかさ、すげえやつってちゃんと説明うまい。別に大学出てるからなんか勉強したやつだからじゃなくて、でなんか本当頭のいいやつっていうわけじゃないけど、本当にバカなやつだよね、アホみたいに喋るで何言ってるか分かんない、本当にはみたいな、もう分かったって言って、もういいや、分かりやすく説明して、で何なのみたいな感じになるんですけど、キャラを作るってのは何かっていうと、そういうキャラを作れじゃないんですよ。なんか僕は営業マンですみたいな感じじゃなくて、だけどなんか自分がその職人としての、でも職人って究極言ったら本当は別に普通の人じゃん。だけどお客さんが求めてる職人さんっていうのはこんな感じでしょ。これもキャラ作ってるのの一つなんですけど、その格好つけるキャラとかつけるとかじゃなくて、でも自分の中で俺はこれ格好つけてるって、モテたい格好つけるじゃないわけじゃん。なんか自分の中の格好つけるが何かっていうだけで、ね、別に女の子にモテたい格好つけるってこんな格好しないじゃん。別にね、多分おしゃれな格好するじゃん、ね、高級な服着てさ、高級なスーツ着て、ね、だけど俺の持ってる格好いいってこういう生き方だなとか、こういう風だなと思うから、それに自分がなんかね、格好つけて毎日13年間生きてるから、そういう風に慣れたしね、だんだんそれがフィットしてきてるっていうかな、だからそういう意味では、そのやっぱり喋れないことを別に恥ずかしがんなくてもいいし、なんか友達に喋っててお前いつも何言ってるか分かんないって俺も言われるけど、でも究極は友達と喋るのと変わんないんだから、別にお客さん喋るの、それをなんか営業マンで、ね、なんとかでしてこうでしてみたいな、でなんとかのなんとかのこうだかだあだとか言う人の言ってることは俺お客さん分かんないと思う。で俺も最初はちょっとそうやって喋ってた、お客さんとこ行ったら急にかしこまっちゃって、いやこれがこうでですね、塗料のこれ説明じゃあ次はさせていただきます、
この塗料はですねこうこうこうでああでしてね、そんな全然契約決まんないんだって。でもそんな俺もやっぱ学習していくからさ、本当にもう最初の数件じゃねえからそんなんやってたので、自分で見積もりもやったからね。もちろん本当に俺職人から始めてで飛び職からやってって前も動画で言ったんですけど、飛び職からやってで塗装屋やってで自分で見積もり行って、うん、で、ね、お話しして、いや結構1時間2時間喋るよ、うん、まあ1時間半ぐらいかな平均すると喋るんですけど、ちょっと風強いで音取れてなかったらごめんね、分かりづらかった、ちょっと申しながら喋ってもいいかな。でまあうん、まあそのキャラはまず作るっていうわけじゃないけど自分を作っていく、うん、まだまだこれねこれからの人たちだと思うから自分のキャラを作っていくっていうのはまあ大事だと思うんですけど、そんな変なかしこまった感じじゃなくてね、で俺はこのキャラっていうのが、まあ、13年こういうキャラでやってるから染みついてるけど、うんだからうん、まあそういう意味のキャラを作るっていう意味です。でまあ次にじゃあ難しいこと言わないっていうのが、まあ、まあ今もうちょこっと言っちゃったけど本当に現場やってるとさ難しいことを知ってるから難しいこと言っちゃうんだわ。でなんかお客さん何言ってるかがもう全然分かんない。だからそのいかに難しいことを簡単に言うのって難しいことじゃないんですよ多分。友達に自分がじゃあ塗装やって毎日何やってんのって言ったらこうこうこうでこうでさーって、うん、で毎日さーって暑いんだわさっぴんだわとか、うん、高いとこ登ってさーこの間怖かったんだわとか、そんなんでいいと思うんですよね。だから俺も本当にこのまま喋るよお客さんのとこ行って、うん、で昔はなんかカッコつけてた、なんかいやーこうでですねとか言って、まあ確かにそうなんですけどもみたいな、なんかもうそれこれまあそれぐらいは今でも言うかもしれんけど、うん、でもなんか難しく言わない、うん、本当に頭いいやつはそう思うんだよね。難しいことを簡単に言える人、子供に説明できる人、だから俺もそうだもん。なんかもう難しいこと言われても分かんないし、いつも社員に言ってるのはメッセージとかもう俺電話で喋んないって言ってるから社員とかにもお客さんにも、だからもうメッセージ送ってきてって言ってるんだけど、文が長いこと起こるしね、うん、長いって分かんない読みたくないって、うん、でそんなこんな風に書かなくていいよって、うん、分かりゃいいんだからって、うん、子供にこんな風に書いたら分かんないでしょって、うん、だからお客さんも本当同じだと思うんですよ。例えば塗料ってね水性がいいの油性がいいのって言うと言いたいこといっぱい出てくるじゃん。これ聞いてたらそう思うでしょ、水性と油性はまあこうこうこうでああでこうで、でも簡単に言うとも結局油性が強いです一概には言えないけどもうねいいんだよね、そこだけ強調しときゃいいんだよね、うん、でそれだけじゃないよって、でそんなことはもう分かってるからお客さんも、野菜って何が栄養があるのって言ったら、まあ、これがいいけど別にこれだけじゃないよって、うん、他のもんもあるよみたいなのあるじゃないですか、うん、例えばいいよね車でもそうだよね、うん、何でもそうだと思う。じゃあ野菜も全部いいじゃん本当は、これはこういうのがいいんだよね、緑糧食野菜緑葉緑野菜なんかそんなあるでしょとか、なんとか野菜はこれがいいんだわとかで、ビタミンはこれがあってこれがいいんだわとかね、まあ、そういうのあるけど、まあ、そんなこと言い出すともう わけわかんない、もうね、野菜の素人にさそんなこと言ってもわかんないでしょ。だからまず一つはそのね難しいことは言わないっていうのが、まあ、まず第一前提かなと思います。で次か、あとはこれ3つ目、これまあ最後になるけど相手の話を聞く、うん、これ本当に重要でね、案外みんなねできてないのがね喋りすぎちゃうこれめっちゃ喋ってるでしょ。だけどね喋るんだけど喋ってもいいんだよ別に、喋ってもいいんだけどコミュニケーションとスピーキングとヒアリングか、まあ、英語は分かんないけどスピーキングとにかくなんかこれ塗料がああでこうでああでこうで、うん、水性はこうでああでこうでとか言って喋ってても相手は分かんないから、で例えばコミュニケーションでこのあ分かりましたか今とかで どこが分か何が知りたいですか、なんで悩んでますかって聞くのもそうじゃん。でそのね塗料のことで悩んでんだわって、で塗料のことって何でなんですか、いや水性と油性って他の業者が水性がいいって言ってたんだけど油性がいいって言ってたんだけど、ああそれだったらこうこうこうでこうですよ、で俺はブワーッと喋る、確かに俺も喋るの好きだから、好きっていうかもう伝えたいこといっぱいあるから、もう何本でもこれだって YouTube これ撮ってんの、これ何本も撮ってんだよこれ、後ろ背景ねちょっとずつ角度変えて今人が通ってるからさ恥ずかしいけど、もうなんか伝えたいことなんかもう山ほどあんだ俺。だけどうん、これ YouTube はいいよねスピーキングっていうか、まあまあしょうがないよね 聞けないから、
だけどコミュニケーションだから、お客さんのところに行ったら、だからお客が知りたくないことを話してもしょうがないし、何が聞きたいですかって、まあ、まず聞くことが大事。何が不安ですかとか、でいくらまでにやりたいですかって、でこれぐらいでやりたいって、まあ、例えば50万でやったら、それ無理っすわって、だけどこうでこうでこうですよ、50万でやろうと思ったらこうこうこうなりますよって、これ50万って言われただけでもそれもう30分なら喋れるもん。だけどうちはこうこういう で、まあじゃあ俺は50万がいい、あんたのところでやんないわでもいいし、うん、じゃあ塗り替え道場さんでやるからいくらぐらいじゃなるのって、まあこれぐらいですかねって、80万ですかねとか100万ですかねって、あじゃあうん、まあそれも検討に入れたいで、じゃあ見積もりしてもらおうかなってなるわけじゃないですか。だから何ちゅうかそれも分かんないから、いやこれはねこうガイド層こうこうこうやってこうやってやったら80万になりますよ90万になりますよって、何にも相手に刺さんないことをずっと言い続けたって分かんないから、だから何ちゅうかな、もう本当に難しくない、俺は本当に難しいと思って営業最初飛び込んだけど、こうやって職人さんが聞いてるんだったら本当に難しくないから聞きに行くと思って、何が分かんないですか、何が知りたいですか、で自分もう職人の方が絶対知ってるから、ものは営業マン、まあ営業が知ってることとその職人が知ってることってちょっと違う部分もあるんですけど、それは何って言ったらやっぱ営業マン勉強するからね、その座学ですごい勉強してるから、だから、まあ、ちょっと風がすごくてさ、こうやってもっと喋ろうか、だって座学がで勉強してシーリングに成分が何かとか、じゃあどっちが持つって言われてるかとかね、耐久年数って実際にどうなのとか、まあ、そういうことをまあ営業マン勉強してるで、 YouTube でよく書かれるけど、まあ俺あんまり勉強してない方なんですよ、職人やってたから、で勉強会にもほとんど参加したことない、もう昔はそんな勉強会なんかやったことないから、そんなやることやる暇なかったぐらい忙しかったから、毎日ね朝から晩まで、今はねちょっと社員も増えてきたもんで、ね、勉強会が月に1回2回とかあって、ね、外部から講師入れてやったりとかするから、ある程度知識的なことだって、俺営業マンに聞くもん、これどうなの、実際どうなのってどうやって言われてで、まあ、職人聞くとまた違うとかさ、まあ、あるじゃん、それもある、うん、実際メーカーが言ってることよりも職人の方を信じた方がいい時もあれば、うん、材料屋の言ってることを信じた方がいい時もあるんで、まあ、一概にはどっちがいいかっていうのは言い切れないんですけど、うん、まあ、まあまずそうかな、あちょっと話がずれちゃった、戻そうか、いやさっきからさちょっと車が走ったりさ人が走っててさ集中できないんだなんで相手の話をまず聞きましょうだね、本当にね質問するとね、であとね頭いい人ってねもうすぐ喋っちゃうから、お客さんって考えるんだよね、で例えばさこれ見せてさ見積もり書例えば3枚とか見せてでどうですかって言った時に黙るじゃん、黙るんだわ、それ黙るよね、見積もり見てんだから、それをもう喋り立ててっちゃう、いやこれがですねこれ分かりますかねこうこうこうなんです、もう一回考えさせへんだよね、だから5分とか10分でも待ちゃいいと思うんで、ねふーってなった時にじゃあどうです分からないとこありますかとか何か見て質問ありますかでいいと思うんですよね、うん、だからコミュニケーション力っていうのはそんな塗装の見積もりに関してコミュニケーション力ってそんないらないんじゃないかな、だって見積もりして確認してだから分かんないとこじゃあどこ塗るかとかはまあ説明しきゃいいと思うんですけど、だから職人さんでも全然いけるし職人の方が向いてるよ、うち職人で営業やってる子結構多いし塗装の職人から営業やってる現場管理やってるとか結構多いから、だから全然不安にならなくていい、で何喋っていいんだろうななんて、で友達の家に見積もり行く時ってどうするね、もしその聞いてる人がまあ足場屋さんでもいいや塗装屋さんでもいいや友達の家に見積もり行く時に友達が足場組んでって友達が家塗装してって言ったら何喋るって、でそれと本当に同じこと喋れん、ただ緊張するのはで緊張をほぐす方法っていうのはもうないな、俺今でも緊張するもんで動画撮っててもさやっぱこれもう250本ぐらい撮ってんじゃない、だけどそんでも緊張する、だから緊張しない方法っていうのはないけど、まあ慣れるで一つ慣れる方法としてうちがやってるのはロールプレイングって、これ案外面白いんですけど、うちで言ったら社員同士やる、だから職人同士でやってもいいんだよね、で何ちゅうかな会話形式にしちゃうと難しいから、その質問だから質問する方が難しいっていうのはさクイズみたいな感じ、じゃあ水性と油性の違いって何ですかが1個じゃん、でこれ答えれるかだよね今これ聞いてる人が、じゃあシリコンとフッ素って何が違うの
かさ、どれぐらい工期かかるのとかだね。でそういうふうに質問 をぶつけてもらって、でそれに一個一個答えれるようにする。で答えれる数を増やしていけば自信になってくるとは思うんですよ。だからある程度のことは俺も答えれるし、まあ、答えるっていうか間違ってる時もあるんだけど、まあ、自分はこう思うっていう風で俺は喋ってるね毎回。だからよく YouTube でもコメントであるよね、ああだこうだとか、なんかああですよ。だけどまあ俺はそう思ってるし、その一般の人にはそれで十分伝わるんだけどなと思いながら、まあ、それプロに向けての言葉だよなとかさ、だからそうだよね。野菜でもそうじゃん、一概に皮むいて食べましょうとかなんかよく言うじゃん、ビタミン取るためにはとか。だけど本当は違うとかね、もうプロから言わせるとこうこうこうでこうでこうでああでとか、またアホみたいな話が始まるでしょ、そうやってプロってだから、プロじゃなくていいから、なので見積もりなんか本当プロじゃなくていいで、でそれいつでも友達と喋れるようになるのもプロだね。俺こうやって YouTube でこれ喋れるのってもうまあ270歩とったら一応プロの分野に入ってくると思うんだけど、喋りのね。だからもう プロでしょ、まあ、さりげなくうまいでしょ、もうなかなかこんだけ喋れないと思うよ。だからそういう意味でうまく喋れる、綺麗に喋れる、あこいつ営業マンみたいな喋り方するじゃんって、保険屋の営業マンみたいなお前喋り方すんなってやつ多いでしょ、あれはプロじゃないよね。喋りのプロっていうのは本当に、こういうことを自然な感じを普段喋ってるところで出せる人が俺はプロだと思うから、だからそういう風でいいんじゃないかなと思います。だからそんな怖がることない。で見積もり来ても俺喋れないんじゃないかななんて思わなくていい。友達と喋れんだね。で友達と喋れんだったら、ね、お母さんと喋れん、お父さんと喋れんだったらもうちょっとやめた方がいいよ営業も雇った方がいいと思うけど、まあ、そうじゃないでしょ、まあ戻るとまずキャラを作るね。かっこいいキャラじゃなくて自分の中のかっこいい人を作る。でまずで難しいことは言わない。で最後に今相手の話を聞きに行く、聞きに行くんだからね、喋りに行くんじゃない、本当に。 YouTube は喋るのが仕事だけど、見積もりはだって聞きに行くのが仕事だって。俺も全然能力違うもん、お客さんの見積もりの能力と、この今これグワーって頭回してさ、次から次に喋らなあかんじゃん。で ノー編集したいからね、編集入れちゃうとお金かかるから、今これねノーカットでやらせていただいてるんですけど、だからノー編集で行きたいからずっとね喋り続けてるよ。俺もう本当に気持ち悪いよね、こんなところ来てやばいよこれ本当に、変な堤防でね、港で喋ってる変なヘルメットかぶったおっさんやばいでしょ、釣りしてるから後ろでも前でも、まあそんな感じです。